にしようと思って。そうだよね。そうそう。それでなんかわざわざ小さいのつらんよね。そうっすよ。80ぐらいのベイトすごい入ってるよ。80、はい。なるべく斜め後ろ投げてよ。はい。大きいの入らんかね。ね、大きいの欲しいっすね。船長80から上？いやー、80にベイトはすごいけど、はい。タッチの反応が100でも出てるよ。了解です。75でもベイトすごい出てる。何メーターで当たってます？ 92。あれ乗らんな。お、あ、外れたかな。やっぱ顔がいいね。ちっちゃい。数つってんと多分でかいの入らん。最近ずっとそうだよ。ああ、そうですよね。サイズ上がらんね。